我推し。今回の我推しは沢田研二さんの我推しベスト10を発表してみたいと思いますね。男性歌手としては秀樹さん、西城秀樹さんに続いて2人目だと思うんですよね、多分ね。まあそれもそのはず、私が一番ハマった男性歌手が秀樹さんで、で2番目にハマっていた男性歌手がこの沢田さんっていうことですからね。まあハマってたっていうか、まあ私も男ですから男性歌手にハマるってことはそんなないんだけど、まあ見てて単純にね、かっこいいなっていうところですよね。でしかも歌ってる歌が、ね、いい歌が、かっこいい歌が多いっていうんでね、それで秀樹さんと沢田さんっていうのは、まあ私の中の男性歌手のツートップかな。女性歌手のツートップが桃江さんと岩崎宏美さんだったけれども、まあ男性歌手のツートップは秀樹さんと沢田さん、どちらもやっぱり見た目からしてかっこいい、演出もかっこいい、そして歌もうまい、さらにヒット曲が多いっていうところでね、ヒット曲っていうか、まあ私が乗れる歌が多いっていうところで、まあ、そういう共通点ありますね。まあそんな具合で沢田さんの我推しベスト10を発表したいと思います。今週が10位から6位で、来週が5位から1位という形になると思いますね、いつも通りね。さあそれでは参ります。第10位、憎みきれないろくでなしですね。まあこれお決まりっつうかな、お定まりの作詞悪友、作曲王のカツオコンビなんでございますけれども、悪さんってさ、なんか沢田さんの詩に対しては繰り返しを多用しないですか。あのこの憎みきれないろくでなしでもさ、最後のところでね、なんだっけ、最後にあなたはどうするどうするつもりってさ、繰り返しが入ってるでしょ、ね、そこで沢田さんが手振り振りってやってるんだけど ね、最後にあなたはってこう手を交互にさ、腕を交互に振るっていうね、どうするどうするって言って、でつもりで顔のアップになるみたいなさ、そんな感じだから、多分悪さんとすれば沢田さんのその決め、まあサビだよね、言ってみればサビのところで繰り返しを使うことによって、カメラが沢田さんのさ、その端正な顔を何度も何度もアップで抜くっていう、そういう絵面まで考えてやってるんじゃないかなと思うわけ。あのね、この後も多分出てくると思うんだけども、沢田さんの歌ってさ、ほんと繰り返し多いのよ。で悪さん多分それ意識してると思うんだよね、ジュリーにはこういう感じで作詞をしようっていうのを。多分だって他の歌手の人でこんなに繰り返し多用してないと思うんですよ。というぐらいに沢田さんの歌って繰り返しが多いのね。ちょっとこれから見ていくと多分出てくると思うんですけども、でこれ衣装がさ、なんかアメリカのポリスっぽい衣装なんだよね。まあ全然違うんだけど、半袖の T シャツかなんか着てるしさ、下がサスペンダーかなんかのズボンでしょ、ね、だけどなんかさ、やっぱり沢田さんだから色気を出してるっていうかさ、なんかね、サスペンダーの、そうズボンもさ、ズボンって言わないか、あそのね、パンツルックのパンツもさ、なんかピッチピチのさ、パンツでさ、今大人になった目で見ると、ああやっぱりそういう色気で出してたんだなって、子供の頃は何も思わなかったけどね、そういう風にやってるんだなと思って、でね、そのポリス帽っていうのをさ、ハスにかぶるんだよね。あれ勝手に仕上がれでもそういう風にやってたっけ、あの帽子をね。なんか知らないけど、ああやって斜めにかぶって顔を斜めに隠すみたいなね、ゲゲゲの鬼太郎のあの髪の毛じゃないけど、片側の目を隠すみたいなさ、そんな感じに帽子をハスに構えるっていうね、ハスにかぶるっていう、それこの憎みきれないろくでなしでもポリス帽でやってましたよね。それさ、いかにも顔を隠したいんだねって、コンプレックスなんだねっていう人がやったらそういう風に突っ込まれちゃうけど、端正なさ顔たちの沢田さんがやるから、本当になんつうか、まあキザって言えばキザだよね。よく悪友さんが詩にキザキザって書いてたけど、まあ本当キザ、しかもそのキザがさ、嫌味じゃないんだよな。キザをキザっていう、こう額縁にこう飾って、絵としてさ飾れるぐらいの、本当ザキザっていうかね、
見せ物になるキザ、あの芸術まではいかないけど、ちゃんとそのキザで絵になるっていうかさ、そういうキザだよね。だそういうのってやっぱり沢田さんならではだよね。例えば秀樹さんもかっこよかったけど、秀樹さんがキザにやっちゃうとちょっと違うかなっていう。なんか沢田さんやっぱ色気があるからかな。あ、まあ、秀樹さんは秀樹さんの 色気があるけど、沢田さんの場合はまあ妖艶な色気っていうかさ、それでああいう風にキザにやるから、やっぱりこう大人の色、そうだね、大人っぽいさ、ぽさが入るんだろうな。大人っぽさで、そこが妖艶さと違和感ないっていうところで、でキザっていうのもキザを身にまとえるような大人っていうところなんだね。だから他のアイドルたち、実際活躍してる年度もさ、秀樹さんとかあのいわゆる新御三家の人たちよりも何年、5年ぐらい早くから活躍してるわけだもんね。 5年ぐらいだっけ、そんなでも大体 3,4 年ぐらいかは先に活躍してたわけじゃないですか。だからまあキャリアも違うし、年齢も多少上だったんだろうし、やっぱりね、まあ沢田さん一頭抜けてたっていうかな、一頭図を抜けてたっつうか、それありますよね。男性アイドル陣の中でちょっとまた頭一つ抜けてる位置っていうのがあって、だからそういうところで大人っぽさみたいなのがね、他の新御三家なんかと比べてもアダルト路線みたいな感じはあったっすね。だからこの憎みきれないろくでなしなんかの衣装も、まあそういうのがビタッとはまってたかなと、という感じですかね。第9位、渚のラブレターですね。もうこの辺になるとね、悪友大野勝雄コンビっていう感じではなくてですね、これ昭和56年ですからね、このもう昭和55年に入ってくると、つまり80年代に入ると沢田さんを取り巻く環境がちょっと変わってね、あの井上隆之バンドさんがね解散しちゃったりもするんで、まあそういう風な環境の変化もあってか、沢田さんがこれ自ら作曲しているというね歌ですけれども、でまあね、あ沢田さんつうかジュリーっていうかね、あ作曲するんだって感じで見てましたよ。これザ・ベスト10とかでもね歌ってましたからね、ベスト10に入ってましたから、それで結構好きだったですね。やっぱりサブの部分が良かったですよね。でね、これ私よく覚えてるのはね、ザ・ベスト10でね、黒柳さんたちが沢田さんにさ、なんか変なこと言ったんだよね。どっかの他のね作曲家の人がこの沢田さんの渚のラブレターの作曲を見てて聞いててね、で僕ならこういう風な曲にはしないみたいなさ、そんなコメントを多分黒柳さんだか久米さんだかが紹介した気がするんだよね。そんなこと言う必要ないのにね、なんであんなこと言ったのかねよくわかんないんだけど、ちょっと記憶が曖昧なんだけどさ、誰かがまあそういう話を、沢田さん自分で言ったのか忘れちゃったけど、とにかくそういう話が出たのよ。その相手の作曲家の人の名前も忘れちゃったんだけど、だでも忘れちゃうぐらいのあんまり聞かない人だった気がするのね。それでさ、でこんなこと言われてますがみたいな感じの話になって、沢田さんがさ、そのね、まあ例えば A さんとしましょうか、で A さん最近あまりベスト10で見ませんねみたいなね、そのあんまり最近ヒット曲出してませんねみたいなこと言ったのよ、ズバリと。だからお前記事つけてる俺の歌こうやってベスト10に出てるだろってね、あんたの曲は最近全然ベスト10に出てないじゃないかみたいなさ、そんなこと言ったのよ。そういう言い方してないよ、意味としてはね、意味としてはそういうこと言ったわけ、ね、なんとかさん最近ヒットしてませんねみたいなことをさズバッと言ってさ、それをよく覚えてんのよこの歌は、あーって思ってね。まあまあそのぐらいね、沢田さんとすれば自信があった歌なんだろうし、で実際にベスト10に入るぐらい売れたわけだからね、いいんじゃないですかね。まあこの歌割と好きだったですね。なんか爽やかな感じがして、これ夏の歌でしょやっぱりね、渚だもんね、渚のラブレターだからさ、夏の歌でその夏っぽい爽やかさが漂ってていいよねこの歌ね。ここでお知らせをご覧ください。第8位、侍ですね。これはかっこよかったな、これはね好きだったね。
これやっぱ正月とかに流れてた記憶あんのよ。で、私がよく覚えてるのはヤンヤン歌うスタジオなんだけれども、まあでもどの番組でも同じ格好で同じように歌ってましたけどもね。ナイフをさ、小道具として使ってたでしょ。この頃沢田さんってさ、まあみんな歌はいい歌なんだけど、プラス演出がね、こう映像をきちんと意識した演出っていうのを ほぼ全ての曲で心がけていて、今度はどんな風に見せてくれるんだろうっていうさ、そういう楽しみがあったわけよ、ね、だから聞いてよし見てよしっていうかね。で、沢田さんって、秀樹さんはもうはっきりライブ歌手だと私は思ってるけど、沢田さんはもちろんレコードで聞いてもいいんだよね。レコードで聞いてもいいの、沢田さんは。だけどテレビで聞くと、テレビで見るとこれもまたいいんだよね。それは映像があるからっていうのも大きいし、それからやっぱりね、歌声もね、また違うんだよな。レコードはレコードで端正な声で、それはそれで聞けるんだけれど、テレビとかで、生で歌う時っていうのは、その声の出し方とかがさ、またさらにね、ちょっと違うんだよね。こう力入ってるっつうか、ちょっとシャウトするっつうかさ、やっぱそこら辺はレコーディングと違うんだろうね。で、私の好みとしてはやっぱりテレビバージョンが好きなのよ。大体の曲で、ほぼ全ての曲で、ね、だこの侍でもさ、テレビではかっこよかったもんね。見ててもかっこよかったし、その歌声もかっこよかったし、片手にピストルでてね、じゃじゃんじゃじゃんじゃじゃんじゃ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 んって、あのね、私結構ノリが良くてガチャガチャうるさいっていうか、けたたましい歌が好きでね、ロック調の歌とかが好きなのに、この侍とかだったら、普通私だったらばね、ちょっと軽い感じに聞いちゃうと思うのよ、普通の私だったら。でも沢田さんだとこれ聞けたんだよね、かっこいいなーっていう、じゃじゃんじゃじゃんじゃじゃんじゃがじゃがじゃがじゃじゃんがかっこよかったんだよね。なんか沢田さんだとゆっくり聞けたんだよね、なんか知らんけど。やっぱそう、雰囲気っていうかムードがあったからだよね、やっぱり。だからちょっとね、男性歌手の中で沢田さんはちょっとね、そういうところは私にとっては特別だったね。他の歌手の人だとちょっと進行が遅い歌っていうかさ、テンポが遅い歌っていうのはあんまり好みになんないのよ。秀樹さんの歌でもさ、テンポが遅い歌ってあんま入ってなかったでしょ。沢田さんこの侍結構ね好きでね、やっぱり楽々ベスト10に入ってくるっていうのは沢田さんならではって感じ。他の男性歌手だとこのぐらいスローな歌っていうかね、入ってこないと思うんですよね、他の男性歌手だったら。そこはやっぱ沢田さんの聞かせる力と見せる力が複合的に作用してんのかなっていう気がしますよね。この侍はしかも詞もかっこよかったしね。あとその沢田さんのさ、その発声もこの、なんつうんだろう、ミディアムっていうかスローっていうか、そういう歌に合う発声なんだよな。寝顔にキスでもってね、してあげたいけどとか、この辺のさ、なんだろう、じっくり聞かせる感じ、当時から好きだったもんな。他の歌手の人だったら絶対私こういうミディアムテンポの曲っていうかさ、好きにならないと思うんだよね。まあこれ詩の世界とかも好きだったっていうのもあるんだろうけどね、なんか男のロマンみたいなの歌い上げてるからね、まあそういう世界観って私は好きだから、そういう詩の良さもあるんだろうな。でそれがぴったり沢田さんにはまってるっていうね。だからアクさんとすればやっぱり沢田さんって格好のキャンバスだったと思うのよ。男の歌を書くのがさ、あのアクさんっていうのは絶対好きじゃないですかね。それもなんだろう、痩せ我慢するような、かいわゆるダンディズムっていうかさ、古いダンディズム、そういうのが好きでしょ、悪友さんってね。それをさ、沢田さんをキャンパスにして書いて、沢田さんがねそれを歌い上げたらば、もうハマるもの、どれもこれもがハマるわけだから、悪友作詞、沢田研二歌唱っていう歌は、だから名曲多くなるなって感じがするわけだから、悪さんは非常に、良質なね、自分に合うキャンパスを見つけたっていうふうに思ってたんじゃないかなと思うんですよね。ここでお知らせをご覧ください。第7位
ストリッパーですね。彼、ストリッパー、これもすごい歌だよな。これも渚のラブレターと同じく三浦よしこさん作詞で、沢田研二さんが自ら作曲されてるわけですけども、渚のラブレターよりもやっぱり曲が弾んでるよね。これは本当いい歌だよな。で、ね、井上貴之バンドさんが解散して、で、次にさ、エキゾティックスだっけ？あの、渚のラブレターから、エキゾティックスっていうバンドになるわけよ。で、渚のラブレターの途中からか。最初の頃は渚のラブレターバンドっていう風にあの仮に名付けてたみたいだけど、なんとなくそんな場面がね、ザ・ベスト10であった気がするんだけど、それでさ、エキゾティックスっていうバンドになって、でこのストリッパーの演奏もエキゾティックスがやってんだけど、まあその演奏ほんとすごいよね。今見ると、子供の頃ってのは分かんなかったけど、今見るとなんかかっちょいよな、むちゃくちゃ演奏が。ドゥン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 、なんかギターが有機的になってんのよ。本当にギターがさ、なんか自分でこう意思を持って歌ってるみたいなさ、そんな演奏なんだよな。すごいね、あのグルーヴ感っていうのかな、なんかそのギターが歌ってるよなと思ってね。ドゥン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 、あー、むちゃくちゃかっこいいね。そこにさ、沢田さんのさ歌がかぶさるわけよ。あー、これはほんとかっちょよかったよね。で、曲はよくできてる、本当に。あの、渚のラブレターでケチつけられたからなのか分かんないけれども、さらに完成度高いと思うんですよ、こっちの方がね。でもまあ当時の私とすればね、やっぱりね、なんつうの、若いガキですからね、ガキの男のガキでございますから、当時やっぱりなんといってもストリッパーっていう題名がね、もうそこでもうつかみは OK って感じだったんですよね。ストリッパーってなんて、ストリッパーっていう言葉を、歌番組で聞くなんて、なんて、だってさ、辞書を引くときにね、辞書見るときに必ずなんか変な言葉調べるっていう、そういうそういう年頃なわけでしょ、ね、このストリッパーの頃って私高校生ぐらいだったかな、中学生だったか、ね、高校だったかな、まあね、どっちにしたってさ、辞書という本ですらさ、ね、そういう書籍ですら必ずエロに結びつけてしまうっていう年頃なあの年代の男のガキってそうでしょ、ね、私だけじゃないよね。大体そのいろんなエロい言葉を調べてさ、ね、それでニヤニヤするみたいなさ、あ、こんな言葉載ってるみたいなね、さすがにこの言葉は載ってないかとかねうわ、こんな言葉載ってるぞみたいな、やるでしょ。そういう、年頃で聞いてるからさ、ストリッパーってもう言葉だけでさ、なんかムラムラしちゃうわけよ。すげえみたいなね。あの、そんな思い出ですね、ストリッパーってこの歌はね。で、詩もさ、なんとか脱ぎ捨て、ヒールを脱ぎ捨てとかさ。で、最後がさ、俺のすべてを見せてやる、お前のすべてを見たいって歌うわけよ。うわーってね。いや、そりゃ見たいよ、みたいなね。すっぱだかになってみたいよ、みたいなね。すっぱだかになってほしいよ、みたいな。なんかそんなこと、歌詞でさ、頭の中いっぱいになっちゃうんだよね。なんかこう、当時気にしてる女の子のことを想像したり、なんか、俺だけかな。でも、もう思春期の男ってそんなもんでさ、ちょっと頭の中そんなことばっかだからさ。ね、俺だけじゃないよね。だからストリッパーっていう、もうこれはかなり刺激が強かった、当時の私にはね。で、今はもう大人になってから聞くと、単純に楽曲がすげえかっこいいなっていうね。もちろん沢田さん の見た目も むちゃくちゃかっこいい、これはもういつも通りそうなんだけど、まあ、あのエキゾティックスの演奏もすげえなこれっていうね、感動してますね、今見たらね。第6位、カサブランカダンディですね。まあこれはね、当時の小学生とかだったらさ、本当に必ずさやったよね。あのこの頃沢田さんってさ、見せる方でも映像でも必ずどっかね、尖った演出見せてくれてたんだけど、このカサブランカダンディではさ、口になんかボトルから
あれなんだろうな、ジンなのか水なのか、多分水だよね。水を口に含んで、で、ふわーっと霧吹くっていうね、そういうアクションやってたじゃないですか。あれも 100% 子供真似するでしょ、特に男の子は。ね。でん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 。学校のさ、昔の水道っていうのは蛇口がさ上にひねられるわけよ。360度回る蛇口だったからね、昔の学校、今どうか知らんけど、それを上に向けると水が飲めるわけ。あの頃よく学校で水飲んでたなと思ってね。今もう水道水なんか絶対飲まないんだけど、なんか中学になってから水道水全然飲まなくなっちゃったんだけど、私ね。でも小学校の頃やたら水、あの水道の水学校で飲んでたなと思ってね、今思うとね。まあ、そんな感じでやってたからさ、もうね、その水道のそばにいるときは必ずそこで、ね、蛇口でこう蛇口上側に向けてさ、 口にこう水含んでプワーってやってたよね。あれもうほぼ全ての男やったんじゃない、男子生徒はほぼ全員やったよね。もうみんなやってた、真似したくなるもん。それでさ、あの後にプロレスラーがさやるわけよ、毒切りとかさ。あれ絶対澤田さんから取っただろって思うわけよ。違うかな違うかな。あのね、レスラーの毒切り攻撃、グレートムタさんだっけか、グレート歌舞伎だっけかね、やってたけど、絶対こっから取ってんだろうと思うんですけどもね、違うかな違うかもしんないね。でもまあそのぐらいみんなやったってこと、男は。でもちろん曲もいいしさ、これもやっぱり悪友王のカツオコンビでしょ。で、聞き分けのない女の頬を一つ二つ張り倒してだぜ。これさ、今こんな歌を歌ったらば、ネット上でさ、フェミって呼ばれてる人たちがもう反響欄になるだろうっていう歌だよね。阿久さんはいい時にいなくなったっつうかさ、ね、こんな時代に阿久さんいたらもう嘆いてしょうがないと思うんだよね。だから歌でも言ってるわけ、ボギーボギーって、ハンフリーボーガードね、ボギーボギー、あんたの時代は良かったって、男はピカピカのキサでいられたね。この時代、昭和何年だっけ、50何年かでさ、あ、昭和54年か、じゃあ私小学生じゃないな、中学生だな、まあ、中学校でも同じなんだけど結構かね。だから、まあ、この時代さね、昭和54年の時代においても、今から何年前、30年以上前でしょ、40年くらい前かね、その時代においてもボギー、あんたの時代は良かったとか嘆いてるけどさ、アクさんが、そんなアクさんが今この令和の世の中にいたらさ、あ、とてもとても歌う気にもならないってね、詩を作る気にもならないって感じになると思うんだよな。あね、でそのさ、一つ二つ張り倒してを志村けんさんとコントやってね、鏡で志村さんが鏡を見る、で鏡の中には澤田さんがいて、で志村さんが一つ二つって相手を叩こうとしたら、鏡の中の澤田さんを叩こうとするところで、澤田さんが志村さんのほっぺたを一つ二つってバチンバチンって叩くって、そんなコントあったよね。あー、なんか面白かった。澤田さんとさ、志村さんのコントも面白かったよね。なんかいくつかあったよ。なんか相性良かったよね。澤田さんって、その、なんつうの？ずっこけたことはそんなにやらないんだけど、だけど、その、ずっこけないで、きちんとオチが考えてあるコントは、きちんとやり遂げて、当時の渡辺プロだからね、渡辺プロのさ、スターってさ、どんなに2枚目であろうが、どんなに歌がうまかろうが、そのコントもやるんだよね、当時の渡辺プロの人って、あの男でも女でもコントもきちんとこなすっていうさ、そういうスターばっかりだったからね。で澤田さんもその中にちゃんといて、ものすごい2枚目なんだけども、コントもやりますっていうね、なかなかね、すごいなと思ったね。まあ、でも考えたのは別に鍋プロだけじゃなくて、まあでも澤田さんたちがやってたからだよね。あの新御三家もみんなさ、コントみたいなことやったけど、やっぱりそれ澤田さんがやってたっつうのが結構大きいと思うね。澤田さんがやるんだから俺たちやっても大丈夫だろうみたいなのあったと思うんだよね。だから全て引っ張ってたと思うね、当時の男性アイドルをね。
これどうなるんだろうと思って見てたんですよ。で当時の有名プログラマーで、まあみんな IO 出身なんだけどねあのゲーム狂人さんとかさいたわけよ。